こんにちは。気軽にレザークラフトを楽しめるアトリエネトラポートです。作り方動画150以上、チャンネル登録よろしくお願いします。 YouTube メンバーシップを行っております。990円の A クラスご登録で全ての動画が見放題。一緒にレザークラフトを楽しんでいきましょう。さて、今回も新作を作りました。今回簡単にできるこちらのカードケースになります。私はこちらを子供用の Suica や PASMO などの交通系 IC カード入れとして作ったんですが、カードはもちろん入りますが、お札も折りたたんで入れることができます。カードも出し入れが楽なように少し余裕を持たせて作っています。ナスカンも備え付けていますので、こちらですぐ取り付けもできると思います。今回いつもと違う縫い方、脇のところをクロスステッチで編んでみました。雰囲気がいつもと変わり少しカジュアルになりますが、普通に縫ったバージョンでもバッチリ使えると思います。簡単ですので、ぜひ初めて作るよという方もチャレンジしてみてください。それでは一緒に作っていきましょう。今回使用するのは和光レザーショップさん栃木レザーオイル田志川のダークグリーンです。今回は虎と呼ばれる牛の体に入っていたシワ模様が少し強く出ている個性的な革になります。自然な風合いを残してなめした革になりますので、牛が生きていた証を楽しみ、こういったものも楽しめると無駄なく活用できると思います。使っていくとどんどんオイルが染み出てきて、ツヤツヤの革に育っていくのが楽しい革になります。今回はこちらでカードケースを作っていきます。今回歯切れの部分がたくさん残っていましたので、こちらで作っていきたいと思います。型紙は2枚になります。本体と付属のパーツになります。そして今回歯切れということで見てみたら大きな傷がありました。この牛の記憶が残っている革になります。で、裏側こういったものは確認してもらって、裏側まで切れてしまって使えない革もあるんですが、こちらはしっかりと治っている傷になりますので、裏側もしっかり丈夫になっていて使えるところになります。この傷を使ってみたいと思います。表面には直接は来ないんですが、裏面に傷が入っている部分が来ても少しポイントになって面白いかなと思います。少し大きめに皮をカットして床面を処理していきます。荒立ちをしたら床面を処理します。いろいろな方向に触って皮が落ち着く方向があると思います。その方向に向かって処理剤を塗っていきます。塗れたら同じく目の寝る方向にガラスをかけて重しを乗せて皮を平らにしてください。しばらくして皮が平らになりましたので、型紙を移していきます。今回はこんな感じで移していこうと思います。しっかり線を描いてください。そしてこちらのパーツ1つを空いてるところで取ってください。それぞれ1つずつ描いていきます。それではカットをしていきます。いつもよりカーブが効いているところは少し奥に倒すと接する部分が少なくなってカットしやすくなります。
ツが2つカットできたら、それぞれへり落としをしていきます。へり落としをするのは、こちらのパーツはぐるっと一周、裏側はこの長い辺だけ両側へり落としをします。こちらの大きなパーツは、こちらが入り口側です。入り口側とその裏側、両端1センチを残したところです。かぶせ側はまた後でへり落としをします。まず今へりを落とした部分、トコノールで磨いてください。トコノールを塗ったら、はみ出さないように小刃に伸ばします。ウエスで磨いて、一度でも結構ピカピカに磨くことができます。一度紙やすりで落として、もう一度塗って磨くと、一度目よりもさらにピカピカになります。小刃が美しくさらに光ってきますので、3回磨くのをおすすめしています。今へり落としをした場所すべて磨きをかけておいてください。それぞれパーツを磨くことができました。それでは先に金具を取り付けていきます。型紙にこのように印があります。こちらがこちらと組み合わさるホック、それからこちらがパーツを留める金具の来る場所になります。それぞれ印をつけて穴を開けます。ではまずこちらの小さなパーツ、こちらにはナスカン 15mm がつきます。こちらの小さなパーツにも印があるので、その印を移して穴を開けます。こちらは2枚重ねて、ずれないようにね、重ねて穴を開けてください。ここにはカシメ、足長のカシメ中が取り付けられます。小さなパーツにナスカン 15mm を取り付けます。しっかり取り付けることができました。そしてこちらにホックをつけていきます。ホックはバネホックの台のサイズをつけていきます。しっかり取り付けられました。それでは下側のこちらも取り付けていきます。これで金具の取り付けができました。それでは組み立てていきます。通常通りボンドで留めて穴を開けてもいいんですが、今回はちょっと編んでいこうと思います。今回編んでいく方はこの印をつけていきます。裏側はボンドで接着した際にこの穴を開けていくので、表側だけに印がつけば大丈夫です。両側にこの印をつけてください。今度はこれを接着していきます。型紙に線がありますので、この線を書き入れてください。この線は反対側を折り曲げて留める位置になります。ここに向かってボンドで貼り付けていきます。先ほどつけた線のところでギュッと押さえたら、余分なボンドを出してクリップで隙間なく貼り付けていきます。反対側も同じですので、どんどん接着をしていってください。接着ができたら、このずれてる部分がもしあればそこをカットしていきます。長い方を下にして、このように
少しずれている部分をカットしてください。あとは全体的にドレッサーをしっかりかけて2枚の皮の段差をなくしてください。このぐらい2枚の差がないぐらいドレッサーをしっかりかけておいてください。この後穴を開けてここ編んでいくんですが、編んでしまうと糸の下にコバが来てしまいますので後から磨くことができません。先にへり落としをして磨きをかけてしまいます。表も裏もへり落としできる場所をすべてへり落としをかけていきます。ここでこのかぶせの部分もへり落としをしていってください。このカーブしている部分は紙やすりでこのように角をきれいにしておいてください。表も裏もすべてへり落としをかけて磨きをかけます。ピカピカにコバを磨くことができました。それでは先ほどつけたこの穴、この印に沿って穴をどんどん開けていきます。両側あるのでどんどん開けていってください。穴が開いたら今度はここだけ少し縫っていきますので 3mm の線でディバイダーを引きます。今回はここまでこの糸を延長させて縫っていきます。それでは線を引いたところに穴を開けていきます。ここに段差があるので段差を回避したここのところに段差が開けたここですね、ここに一目来るようにしたいと思います。反対側も一緒です。段差をきちんと縫い込めるようにここに穴を開けられるようにします。それでは縫っていきます。ここは編んでいってここを縫っていく形になるんですが、ここからここまで1本の糸で編んで縫っていきます。今回縫う距離これになりますので、少し長めに8倍取っていきたいと思います。今回は少し糸の存在感を出そうと思いまして浅い糸を使っています。浅い糸乾燥すると切れやすくなってしまうのでしっかりローを引いて毛羽立ちも押さえてください。それではこのように始めていきます。一番最初の穴に入れて長さを揃えて表にあるものを同じ穴の裏側から入って表に出していきます。この時こちら側のコバの上をこのように引っ掛けるようにしてください。反対側も一緒です。もともとこちら側にあったものをぐるりとこのコバを通して表から裏に入っていきます。するとここがね糸が二重になってきますのでしっかり締めてください。今度はこの糸こちらをね今表に見てますが今度裏側の一つ進んだところここですね、ここから出していきます。裏にあるもの表裏で進んでいきます。一つ進んだところの反対側ですね、内側から出していきます。この時に必ずここのコバの上に糸がかかるようにしてください。で表裏糸を進ませたらギュッと締めるとここでバッテンになってきます。クロスした状態になっています。また表からです。同じように一つ進んだところの反対側から出してきます。今度は裏側も一つ進んだところの反対側から針を入れて両方の糸を手元でしっかり引っ張ります。ちょっと糸の色で見えにくいですがこうクロスをしている状態になります。毎回同じように重ねると糸が綺麗に見えるので縫う順番気にしてください。必ず表から裏から
根元で引く、この繰り返しになります。上までずっと同じように編んでいってください。穴の開いたところ縫い終わったら、ここからは通常縫いになります。左から右になるところですね。この状態で縫っていきたいのですが、一度ここで締めたいので、表からの糸を裏の同じ穴から出して、この横のコバに引っ掛けます。1目ずつしっかり引いてください。次は裏です。裏にあるものもこのコバをかけて表から裏に戻します。ここが二重になってからは、ここは通常縫いになります。少しね縫ってみたんですが、こちら表面で、こちらから左から右に進みます。表の糸、裏の糸と縫ったら、手元でしっかり引っ張ります。いつも通りですね、通常縫いをしてください。端まで縫えたら縫い戻して留めていきます。表からと裏からと2目縫い戻したので、浅い糸ですので引っ張りながら、このまま表と裏を糸をカットします。反対側も同じように縫っていきます。完成しました。カードがぴったり入るサイズになっています。今回傷のあるところを使いましたが、裏側も丈夫なところだったので全く問題なく、少しワイルドなかっこいい作品に仕上がっています。虎模様もここにね入っていますが、使っているとどう変化してくるのかも楽しみです。いかがでしたでしょうか。色違いや少し形違いなどアレンジしてもらってもすごく楽しいと思います。プレゼントにも喜ばれますので、ぜひ新生活始める方へ作ってあげるのも楽しいと思います。それではまた別の動画でお会いしましょう。さよなら。